飛行機さんちゃんとお母さんの話よく聞くね。お出かけしたい人、かわいいね。散歩行きたい人、行きたいの。お外暑いね。かわいいよ。お利口さん。おやつだね。夜ご飯まで持って。お利口ねさんちゃん。ね。午前中ずっとね寝しとって。イケメンね。おやつなし。ごちそうさまでした。食べとらんのにね。鶏肉入れとったら飛んできたのに。大学附属高度がん医療センター。大阪地方自治体だけではなく、企業との連携を密に図ること。国立大学法人化の附属病院運営の新たなモデルになり得るものでございます。山本さんかさん。